とことんやり込む、どうも、なおちんです。さあ、今日もマイクラダンジョンズをやっていきます。チャンネル登録、高評価をよろしくお願いします。それでは、行きましょう。さあ、今日はタワーシーズン10の攻略ですね。12階から22階までやっていきましょう。今、装備しているものですけども、星なき夜、闇のアーマー、弓、そしてエンチャンターの書、ゴーレムキット、弱体化のドラですね。11回の報酬は取らずにスタートします。行きましょう。まず、12回です。レイスが、若干 HP 高めなんですけども、まあ問題はないと思います。ゴーレムをうまいこと使ってあげて、全員バッタバッタと倒していきましょう。ちょっとゴーレム動かないな動かない。これよくあるやつね。ゴーレムが動かないっていうのはね。よし。終わり。うまいことぶっ飛ばしたね。で、ここ、報酬です。ヘビークロスボウを取っていってください。ここのボスが、ヘビークロスボウがあると、だいぶ楽になります。溺れたネクロマンサーですね。2体出てきますので、出てきた瞬間にドラを使って、ゴーレムを、消しかけてください。OK。で、あとは遠くからヘビークロスボウを打ってあげればいいんですね。しゃ。まあ、ヘビークロスボウなくても、ゴーレムが、エンチャがなかなかいい感じだったらば、そのまま倒すことができます。報酬、両刃斧、取っていってください。エンチャントつけていきます。衝撃波ですね。で、14階が商人です。パワー商人なので、ゴーレムキット、上げていってください。で、今回のタワーから、ゴーレムの HP 更新ができなくなってます。前は、ゴーレムを入れ替えて、元に戻すと、HP が回復したと思うんですけども、そのね、元に戻すっていうのが、できなくなっちゃったんですよね。なので注意してください。あ、こうガーディアン、このビーム打ってきますけども、別にダメージもそんなないので大丈夫です。そんなに気にしなくていいですね。なかなか5ダメージをバーッと食らうだけなんで、そんなに減りません。で、ゴーレムが結構HP が減ったりするので、極力15回は出さない方がいいんじゃないでしょうか。あ、出してもいいか。出してもいいですね。で、報酬エメラルド装備つけてください。エンチャントもつけます。クールダウン3ですね。どうせね、ゴーレム出しててもここの下のね、水に押し出されて死んじゃいますので、別にそうだ、出しててもよかった。まあ出さなくても全然余裕で勝てると思うんで大丈夫ですね。ここの階が多分今回のタワーで一番めんどくさいところです。これ敵がめんどくさいんじゃなくて、このフィールドがめんどくさいんですよね。ここ、まああんまり欲張らずにちょっとずつ進んでいくようにするといいと思います。一つずつ、もしくは二つずつぐらいですね。あー、抜けたー。で、鍵を取って、向こうに行きます。ここもうちょっと簡単な方法があればいいんですけどね、ここはね、難しいのよ。ここは難しいの。敵自体はね、全然余裕なので、大丈夫と思いますけども、俺はここ嫌いです。で、ここ、報酬何もいりません。で、17回ですけども、敵が多いです。で、さらに攻撃力が高い。なので、ゴーレムがとにかくここは活躍してくれます。ゴーレムにある程度任せておけば、まあ、なんとでもなるところではないでしょうか。むしろこれ、ゴーレムがなければ、ここ結構きついのよ、ここ。なので、ゴーレムビルドは、まあ、今回もかなり優秀ですね。しゃ。やっぱりエメラルド装備は、
攻撃力は結構あるんだけども、防御面がね、ちょっと貧弱なので、注意が必要です。で、報酬、乱射のクロスボウを入れてください。エンチャントでマルチショットですね。で、無限もついてるんですけども、まあ、ここに来る頃には、矢は200本ぐらいあると思うんで、まあ、大丈夫だと思います。で、ここの敵は、結構攻撃力高めです。かなり高い。なので、ゴーレムに基本的任せて、自分は後方支援で、矢を撃っていくといいですね。自分から前に出て、戦っていくと、ちょっとね、かなりリスキーなのよ、ここって。なので自分は極力後ろでゴーレムに突っ込ませるっていう戦略を取ってください。報酬何もいりません。で、ボスですね。名もなき者、出てきた瞬間にドラを使って、あとは乱射のクロスボウをバーッと打てば倒すことができます。別にゴーレムを延長することもいりませんね。んで、報酬です。ここも何もいりません。ここは、この辺りに集中的に敵が出てくるので、ここら辺にこう貼っておきましょう。そうすると、結構楽に立ち回ることができます。出た瞬間に両刃斧でバーッと雑魚を蹴散らして、余ったやつは、乱射のクロスボウとか、そういう感じでやるといいですね。エンチャンターも若干出てくるんですけども、まあ、そこまで影響はないかな。まあ、一応、優先的に倒すようにしてください。確かエンチャンターは3体ぐらい出てくるかな。うん。まあ、優先的に行ってくださいね。報酬何もいりません。21回です。特に問題ないと思います。リッチが出てくるんだけども、まあ、それがちょっとめんどくさいかな、ぐらいで。あとは、敵の数も少ないし、そう注意することも何もないと思いますよ。はい、終わりでーす。行きましょう。今回22回なんでね、いい感じですね。ただ、ショートカットがまだ見つけきれてないんだよな。森の矢筒持っていってください。あれまあいいや何でもいい。本当は炎茶症と変えたかったんだけども、なんかちょっと微妙な感じでしたね。ちょっと待って森の矢筒がまだクールダウン中だ。大丈夫か。森の矢筒がクールダウン入ってますね。あぶね。なんでなんだろう。まあまあそういう時は入り口で若干待ってください。そうすると回復するんで、まあ今のはちょっとレアケースでしたね。ということで報酬見てみます。なんだ、クールダウンがついてないね。トリック棒でもね欲しいところなんですけども、クールダウン編成なし。クールダウンなし。ダメダメです。ということで、今日はタワーシーズン10、12階から22階まで攻略していきました。どうでしょうかね。今回はショートカットがまだ見つけれてないので、もしも見つかった場合は投稿しますので、チェックをよろしくお願いします。そして、チャンネル登録と高評価をよろしくお願いします。それではご視聴ありがとうございました。